おはようございます、釣り子 TV です。ちょっとですね、買ったことのないトリプルフックってのを新規で新しくお試しで買ってきてみました。市川フィッシングの RC カマキリっていうですね、こんな感じの針なんですけども、どうですかね、なんかテオのリッククランがですね、こうデカバスを両手に持って、ビシッと構えている写真があって、こんな感じの形なんですけど、まあちょっと詳しくは中開いていきたいと思いますが、で2つ買ってきたんですね。2番と1番買ってきたっていうことで、これですね、ジョイクロの針ちょっと違うのに変えてみようかなっていうことで今回買ってきました。まあ、結構オリジナルのね、このフックでめちゃくちゃいいとは思うんですが、結構自分の場合海で使うことが多いので、だいぶ錆が、一応塩抜きはしてるんですけどね、ちょっと残った水とかで錆が発生してきたり、まあスプリットリングもねちょっと汚れてきちゃったんで、まあここら辺をですね新しい針に変えてみようということで、ジョイクロ178にちょうどいい針っていうと2番と1番ということでですね、これ、使っていってみようかなと思います。まずはどんなカマキリって名前が特徴的ですよね。おお、こんな感じの針なんですね。ツルツルのフッ素加工が表面に施されていて、で結構太軸な方に入るんじゃないかなっていうこと でセンターバランス、この I のところとこっちの頂点が合わさったセンターバランス設計だよということで、まあなんか釣り具屋さんで見てこの感じの軸線形でなんかいい針ないかなっていろんなメーカーから出てますけどね。で、フッ素加工もしてあってとか調べていくと、この RC カマキリがちょっと一回使ってみたいなっていうことで、後ろに軽く説明書きが書いてあるんですけども、太すぎず細しすぎずの線形によりフレッシュウォーターでのバス、ナマズからソルトウォーターまで使用可能で汎用性の高いトレブルフックです。若干外側に設定されたフックポイントが初期がかりを向上させ、表面の滑らかなマジックコーティングで懐までしっかり貫通、強度とバラシの軽減につながる特殊ベンド形状、ルアーの動きを損なわないセンターアイを採用ということで、若干この針先が外側に向いていて、まあ、初期がかりが非常にいいよっていうことと、あと太すぎず細すぎずっていうところ、シーバスで使っているとですね、すごい大きな魚とかがかかると、このオリジナルのやつだとやっぱりちょっとこの太さでもですね、針先が、外に曲がっちゃってバレるなんてことがよくあるんですけども、かといって太くしすぎるとシーバスロットってそんな硬い竿じゃないんで刺さんないんですね。でポロリが多くなるんですけども、まあ、そこでちょっとこんな感じで針チェンジしていきたいと思います。で今回はですね、スプリットリングの方もちょっとだけ番手を上げて、でこれフローティングのはずなんですが、ちょっと重くしてですね、まあ重りも張ってるんですけどね、さらにスプリットリングで重くして、で針も若干太軸になるんで少しだけ重くなるんじゃないかなと、こういう調整でやってみたいと思います。結構オリジナルのやつがね、これ海で使うの想定されてないか、結構サビサビになっちゃうんですよね。まあそういうのに対応したあのソルトバージョンっていうのもいっぱいジョインテッドクロありますからね、台湾からも出てたりしますよね。カラーとかを、シーバスに特化したカラーにしてでやっていこうなんていうシリーズも出てますんでね。まずね針外してで、どうすかね、これバランスをミスると動かなくなっちゃいそうですけどね。まあ
リジナルのに比べて若干、線形を太くして大きくして、まあ、これ自体にねちょっとウェイトの仕事もしてもらいたいなっていうのもあるんで、今回ちょっとですね太めのスプリットリングに変えてみたいと思います。前が1番で後ろ2番なんで、ちょっと2番の方も引っ張り出しておいて、こんな感じでね、ちょっとこんな感じで2番1番でつけていきます。こういう感じでですね、市川フィッシングのカマキリフックを前後に装着してみました。まあまあまあこんな感じのフッ素加工してツルツルで、軸線形の若干太いで、スプリットリングもちょっと海用にですね少し、コツめの、やつに変えてみました。これでねちょっとしばらく秋の、大型のシーバス、狙っていきたいと思いますんでね、ぜひ釣れたら、使い心地なんかも紹介していければと思いますので、というわけで本日のスリコー TV はこれね、市川フィッシングのRC カマキリ、この針をちょっと買ってきてみたいなって、こういった動画でした。はい、釣りコー TV でした。